内に収めた映像をご覧ください。こんにちは。こんにちは。どうぞ。こんにちは。いらっしゃいませ。ダイビング初めてですか。はい、初めてです。じゃあ僕がお二人のダイビングを初めてお連れするってことですね。お願いします。お願いします。見にできるかな。潜っていけば行くほど水圧に行けるんですけども、空気を送り込んであげると圧平行とかができるんですよ、うん、これ鼻をつまんでゆっくりと浮き送り込む。ちょっとやってみましょう。どうやって息を送るんですか。この鼻をふっつまんでもらって鼻に空気を送り込む。鼻噛むときがあるんですよ、ティッシュが。そんなイメージでうーんってやると耳がブツブツブツってなるんですよ、はい、これを押すと、はい、さっき言ったジャケットに空気が入る。あ、間違ってた、押したらダメってことですね。そうです、そうです。急に大きいです。だから水面で、ね、離れちゃったときは自分で押してください、はいはい、加え方が、あ、い、うの口で加えるんですけど、まずね、あーで奥に行って、いーでこれを歯で噛んでみる。甘噛みに。で、このスカートって呼ばれてるこの部分、これを歯ぐくりと唇の間に入れる。こんな感じ。あ、い。で、う。で、加え込んであげる。はい。いいで歯で感じそうです。スカート、歯ぐきと唇の間に入れて、うーで。加え込む。そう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 。宇宙服や、宇宙服や。これ、やばそう。え、でも海から出た時浮力なくな、え、浮力がなくなるから絶対重い。そういうこと。どうでした。楽しい。早く魚見たい。つけていきましょう。ゆるい方がいいとか、きつい方がいいとかあるんですか。あんまりきつすぎるのはあんまり良くない。じゃあこれでいいか。水圧がギュッと入るから。あ、で水圧ね。じゃあこれでいい。待って。ここから入っていきます。リフレーター加えて。ここからですね。
りたかった。寒いね。ロープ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 。頑張って頑張って。重い。あ、でも。今日は魚少ない方ですか。こんなもんですか。こんなもんね。もっと見てたかった。肉にも効いてる。全然時間足り。楽しかった。楽しかった。やった。魚見えました。めっちゃ見えた。めっちゃ可愛いし。熊の実。熊の実。いやー、でもインストラクターさんに優しくてよかったです。本当に。ありがとうございました。楽しんでないでよかった。めっちゃ楽しかったです。なんか驚いたのは、魚が逃げやん。めっちゃ見てたもん。対面してた。目の前だよね。目の前で初めてのダイビングどうでしたか。楽しかったです。ああ、よかったですね。楽しかったですか。めっちゃ楽しかったです。もう魚いっぱい見えるし、あとは悪魔の実も見れました。あとはアメフラシの紫の煙も見れました。なんでそんな詳しいんですか。インストラクターさんのおかげです。楽しかった。初めての人でも楽しめるので、ぜひ来てください。